い頃の僕のいたずら、画用紙からそうはみ出した落書きは今でもこの壁に残っているんだ。凸凹したり丸を描いたり塗りつぶしたり理由なんて忘れた。もちろんルールもないやりたい放題、それなのに最近じゃ自分の歩幅さえわからなくなって、右にない十人一人を、そんな世の中に一つ色が来たと思い切ってあの絵を力から飛び出した。歪んだ線のように、これでいいかな、もしもみんなと違ってたらどうしよう。あの頃そんな心配することなかったっけ。ただ目の前の壁に胸をときめかせていったんだ。はみ出したって僕は僕だから、ただの落書きから始めればいいから、ガラス色のフィルターとして自分の色を消さないように。思い切ってあの目星から飛び出した、浮かんだ線のように。盛り上がってまいりましょう。